静かなんですよ、思ってる以上に。全然音聞こえないんですよね。これ YouTube 載せると思うので、右だっけ。1500で若干こもり音がしますね。ここで左折でしたっけ。行き過ぎた。いや、これが2000回転ですね。この次。はい、テストで駿河スピードさん